ご乗車ありがとうございました。まもなく四日市に到着です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。四日市を出ますと次は桑名に停まります。この先の富田浜、富田、旭方面はお乗り換えです。普通列車名古屋行きは着きました同じホーム2番線でお待ちください。17時53分発です。ありがとうございました。お忘れ物、落とし物なさいませんようお気をつけください。四日市に到着です。